県内のでも操作にないぞ。じゃあ消せないのかな、もしかして。消消せない罪じゃんこれ。ちょっといっぱい連続で書くわ。お前に送る。オッケー。はい。助かる。ああ、全然助からない。てかカラオケ行ったらさ、ポニーテールよく見えるくない？そう。それはある。なんか俺武器変えた方がいいな、だったら。いい武器あるかな。マスティフ。